キャンプ場着きました。無事に着いてドッグランの中にテントを建て終わりました。イエーイ、カイトお疲れ様。こんな感じに建てました。モカもさっきから走り回ってます。モカ餌です。モカ初めての車だからちょっと酔っちゃったかな。はい、セッティング完了しました。こんな感じ。焚き火もパパはやってますね。手叩かないように気をつけてね。大丈夫。ちょっとパパはぎっくり腰やっているので腰が痛いです。モカは何やってんのって感じです。もう火つけると、だよね。モカ初めてのキャンプだね。楽しいね。いいね。そして中に入るとなんだこの、今はご飯炊いてるんですけど、何ですかあなたは。おーい、寝てるのかい。この中あったかいね。こんな感じで今日はキャンピングカーで寝るのでインナーテントなし、広々と使ってます。いい感じで、カノンはどこ行ったかな、探してみよう。ドッグラン、こんな感じ。あ、いた。こんな感じでテントを張ってるでしょ。そしてずっとこうやって柵があるのでモカがこの中を走り回れますね。モカいいね。いいとこ来たね。モカいいとこ来た。いいね。走り回れるね。モカどうした、落ち着かないの。くん。モカモコモコしてるから寒くないよね。寒くないね。本当に寒くない。でっかの一生懸命あそこでトンボ探してるよ。虫かごにトンボ1匹入ってるでしょ。秋だからトンボがいっぱい。こんな感じ。なんか木に囲まれたサイトだね。ね、あそこが炊事場かな。まだトイレとか行ってないけど、なんかコインシャワーみたいなところもあったね。ね、もう朝からシャワー入ってきたから涼しいし。汗をかいた。あんた走ったから汗かいたんじゃないの。いいところだね。眠くなってきちゃったの。今日早起きしてないやん。眠くなってきちゃった。モカはパパにまったりしてます。疲れたかな、走り回ってね。こんな感じで、なんだよ、うるさいな。はい、これから2人で何しようか。肩抜きしたいんだよね。カナもらっといて、パパが。いいよ、やって。10秒以内にお願いします。10、9。入ってなかったの、その中に。あ、それ美味しいの。食べるの。1ミリもね、失敗したら死ぬ。失敗したのこれ。ライト。チーン。1が脱落です。カノは頑張って。何のかでジョンプ？本当だ。
日が暮れそうな作業だね。でも肩書きって初めてのイカゲームだから楽しい。イカゲームだからイカ。うまくできたら撮り始めます。はい、かのお店で近くして。これ失敗しこれ音楽のなんかなんか音符。なんか音楽。はい、かのも上手にできませんでした。そういうの難しいですね。でもねここのね線のやつ舐めすぎて失格しました。美味しいの？ちょっと一口ちょうだい。あまり美味しくはない。ちょうだい、このこれぐらいでちょうだいこれ。間違ってそのちょうだいこう。ちょっとちょうだい。結構美味しい。なんか懐かしい。ママ子供の頃こんなのあったの？完全失格しましでもあんまり美味しくない。た。これ一応ラムネって感じ？食べたくない。食べた。いや待てよ。書いておいた。待てよ。それでこれ取ったらこれなくしとる。二人ともさ、一個も成功してないの？カノンねまだたくさんある。まだ3個あるからいける。これ難しいね。むずいやつ。はい、カイトは成功しました。アヒル？よカノンが渡した。くわかんないけどお疲れ様でした。でまだじゃあ次は食べる準備するママ。じゃあね。待って。キャンプ場で海鮮丼にしたいっていうパパの希望でついてたら。一応ね買ってきたやつを全部ジップロックに入れて持ってきたよ。ねえカイトや。じゃあ酢飯作っていこう。はい、ご飯炊けたのでここに入れて家で用意してきた酢飯を作る酢。どうですか、海鮮丼。おいしい？よかったね。カイトはもう食べちゃってるでしょ、半分以上。おいしい？カイトマグロももう全部食べちゃったの？あ、きれい。じゃあいっぱい食べて、お昼からこういうの最高じゃない？嬉しくない？初めてだよね、キャンプで海鮮丼なんて。ハマっちゃったね。マグロ。キャンプにさ、麻婆豆腐で。はいはい。酢飯大丈夫だった？酢。よかった。じゃあママも食べよう。パパ。持って帰ってきた。手持って帰ってきた。手袋。お、早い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 。パリパリいう落ち葉だね。カラカラの落ち葉ならいいよ。カラカラのこれサクサクっていうような落ち葉。これお、すごい燃えてる。ほら落ち葉。パパ入れた。いいのこの
カイト汚い。騙されてる。当別の道の駅のハンバーグ焼いてます。黒部和牛のビーフ 100% のハンバーグです。じゃじゃん。2枚で600円。2枚で600円。2枚で500円。2枚で1円。とりあえずハンバーグ食べてから焼肉します。1枚でただ。じゃんじゃん。2枚。やばい、美味しそうだよ。そうだわ。どう？普通？ケチャップいる？わかんないが1？やっぱりだよね。そんな気がする、見た目からして。でも美味しいんだ。じゃあいただきます。